皆さんこんにちは。さっきはねちょっと久々車の中からね、はい、動画ね撮っております。いやちょっとね外雨降ってきましてね、少しねこう車の中で待機して、まあ、晴れるんだったらまあもう少し待って、ダメそうだったらこのまま帰ろうかなって、まあ、思ってて、まあ、それをねちょっとね時間を有効活用しようと思ってね動画撮っております。はい。で、まあ、今日のねお話なんですけどもね、まあ、うちのチャンネルではねもう毎回、恒例となっておりますねこの街歩き動画とかについてなんですが、まあ、最近ねこう、まあ、街歩き動画撮ってると、まあ、ちょくちょくねこう、トラブルっていうんですかね、少しちょっとねこうどうしてもやっぱこう街歩き動画って、まあ、今使ってるこのカメラとかねジンバル持って歩くんで、ね、悪い意味でやっぱりちょっとこう目立ってしまうんですよね。でしかもこうやって、ね、マイクもつけて外部音声とかね撮ったりすると、まあ、ますますねこうちょっとまあ旗から見ると、まあ、おかしい人に見られることがね、まあ、すごく多いんですよね。でまあ、大半はそんなに大きいトラブルになることはなくて、まあ、ちょっとまあ喧嘩売られたら、まあ、喧嘩売られるっていうかね、ちょっとこう二口三口小言と言われるくらいで済むんですけども、まあ、最近はちょっとこう小言じゃ済まなさそうな感じになってしまって、まあ、そそくさと撮影やめて、まあ、退散したりってこともねあるんですよね。でまあ、その時は DJI ポケット2っていうね、すごい僕がね使ってるこうね三軸、ジンバル付きのこうすごいねちっちゃい、カメラなんですけども、やっぱりねこのちっちゃいね機材だったとしてもやっぱりこうカメラ向けてマイクつけたりすると、旗から見るとやっぱちょっとおかしな人に、まあ、見えますよね。でまあこういったね GoPro とかちっちゃい機材だけでも、まあ、おかしいのに、ある程度大きい、カメラとかになると、まあこういうねよいしょと今僕持ってきてますけど、こういう小型のジンバルだったり、まあ、もうちょっと大きいジンバルになったりするんですけども、こういうのを持って、ね、歩いて喋ってるんで、まあ、すごく、まあ、こう悪い意味で人を刺激しちゃうのかなって、ね、思ってます。でもなんかこういったことって前にもあったんですよね。まあ、稚内、僕がここに来る前ですけども、あの稚内っていうね、あの日本で一番北にある町なんですけども、そこでも5年間、まあ、YouTube 活動でやってで、まあ、その時は、まあ、ちょっとだけ、まあ、何撮ってんだっていう風になったことは何回かはありますけども、まあ、それ以降はそんな、 なんか気にせずやってたんですけども、やっぱこっちね、こっち釧路に来てからはかなりその回数がまあ増えてしまってるんですよ。まあ、特にまあ、僕はその観光地だけじゃなくて、その街中、普通の本当に、ね、皆さんが生活してる、まあ、街の中でどうしても動画撮ったりするんで、まあ、そういったところで、まあ、ちょっと、まあ、撮られる側としてはね、やっぱ嫌なのかなっていうのも、まあ、あると思いますし、あと、まあ、釧路よりかも人通りの多い釧路町っていうね、ところに行くと、まあ、学生さんですとか、元大学生の方とか、お若い方がね、すごく、たくさん歩いてたりとかするので、まあ、そういった若い方たちをなんかこう刺激してしまったりってことも結構あるんで、あ、ちょっと今後どうしようかなってね今考えてる最中では、そうですね、ちょっとコーヒー飲みますね。はい。最初はそのじゃあもっとちっちゃいカメラでいいかなと思って、あの DJI ポケット2とかね GoPro でもやってましたけども、まあ、それも、ダメでしたし、まあそのこの動画撮る、多分数時間前なんですけどもね、あの街中歩いてた時も、まあ、ちょっとここで動画撮るのはちょっとやめてほしいってね言われたこともあったりして、なかなかね、はい、思うようには、いかないですね。どうなんでしょう。まあ、僕はそのなるだけね、そのうちのチャンネル見てくれてる方にその僕が住んでる町のこととか、まあ、そういうのを知ってもらおうと思って結構ね皆さん見てくれてるっていうのはあるんですけども、やっぱりこの町にその住んでる人からするとそれは、まあ、いらぬおせっかいとかやめてほしいことなのかなとかね、はい、思ったりして、でその町のねその様子だけではなくて、その地元のお店の紹介とかどうですかっていうふうにコメント結構もらってね、そういったところにも結構電話入れたりとか、まあ、実際に行ってみてね、もう名刺まで作って撮影の交渉に行ったりするんですが、そのあいいですよって言ってくれたところは、まあ、一件だけでした。それ以外はもう全部断られてしまって、いやなかなかね、思い通りいかないもんですね。はい。だからちょっと今その自分の
この YouTube の活動っていうのをどうすべきなのかなってことはね、少し、まあ、考えざるを得ないでしょうね。まあ、見事に今こうね、逆風が僕に吹いてますんで、まあ、このね、風をどううまくで追い風にしてね、もうますます伸ばしていくかってことをちょっと考えていきたいですね。まあ、部屋の中とかでやっても多分全然まあいいっちゃいいと思いますし、まあ、こういった動画もね、まあ、いいのかなとかって思うんですが、やっぱりね、全く絵が動かないからやっぱ退屈じゃないですか。で、それにやっぱり待ち撮り見たいがためにね、こう見てくれてる方もたくさんいるんで、まあ、その方たちに対してどういうふうなアプローチしていこうかなっていうね、だから一層喋らずにもう動画だけ撮って家帰ってね、声入れるっていうのもいいんですけど、まあ、それも実はもう何回かやってるんですよね。ただやっぱり、カメラ持って出歩くのはあんまりじゃこの街では好まれないですし、まあ、もっと言ってしまえば多分ね、こう男の人が一人で街に出歩くってこと自体があんまりこうよろしくないっていうかね、僕も こっち来てから土日とかよくね、あの街の様子とか見に出歩くんですけども、ほぼほぼね、その友達だったり、やっぱ家族連れ、一番は家族連れですね、はい、の方が多くてね、一人で出歩く人ってね、確かに見ないんですよね。これは地域性なのか、それとも北海道全体で言えることなのかちょっと分かんないですけども、少なくともこの釧路ってね、男の人が一人で街を歩くっていう光景はほとんどないです。まあ、出勤とかしてるそういうあのお仕事されてる方は別ですけども、一人でね、その街に出歩く人っていうのはほとんど、見ないですね。やっぱり友達同士だったりとかね、するんで、まあ、そういったところももしかしたら、まあ、不審がられたのかなっていうふうに、はい、ちょっと思っています。まあ、だったらなんか友達とか連れて行けばいいだろうって思うかもしれないですけど、まあ、残念、僕 この街にね、そういった友達が昔はいたんですけども、今みんなもうあの、ね、東京とか札幌に引っ越してしまったんで、今もう一人でね、いる状態です。あとはそうですね、このね、街に関してって言えば、あの僕よりかもう地元に、ね、根ざして YouTube 活動されている方がね、僕が知る限り、3人いらっしゃるので、あの動画のその概要欄の方にね、あのその方の、チャンネルの URL 載せておきますんで、ぜひ、ね、そちら、見てくれるとね、嬉しいです。正直ね、僕なんかよりかも全然、ね、こう地元に、ね、根ざしたことやってるんで、まあ、そうですね、まあ、言ってしまえば僕も完全によそ者ですからね、ずっとここにいるわけではないので、まあ、なんか、まあ、でも僕もそのここにいる間はね、できる限りこの街についてどんどんね、紹介できたらいいかなとは思ってたんですけども、まあ、現状ちょっと難しいので、まあ、とりあえずね、ちょっともうちょっと考えます。はい、今すぐどうこうってことはしないですけども、まだまだそうそう、撮ってね、あのストックしてる動画いっぱいあるんで、まあ、それをね、こう小出しにしてるうちにちょっといろいろまたね考えます。はい、ということで、ちょっと今回はね、少し暗い話になってしまいましたけども、まあまあこういうこともねありますよね。はい、ここまで見ていただきありがとうございました。この動画はね、まあ、皆様も何かの参考になれれば嬉しいです。はい、で、これからもですね、まあ、なんかこう気づいたこととかね、どんどん話していきますので、チャンネル登録してくれると嬉しいです。では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。